んないよっていうことも教えてくれる。刺す前にちょっとねスルスルスルとかで刺してくれればね、そしてご飯とかね、刺す間はいいからねって言いながらご飯をね、ちょっと痛いの痛いけどリンゴもらえるからまあいいかって思うようにやってくれる。そういう練習です。そうそう、刺しながら、うん、動物はみんなお薬は飲みません。飲まない動物もいる。飲まない動物によって言えば、注射をすることもある。あとは、お薬の種類が違う。飲み薬にできるお薬とかは、注射しかできません。だから、全部飲み薬にできたらさ、おやつに出したみたいなんだけど、できれば注射しかできないよ。最初のお部屋に行こうよ。あ、そうそうそう。ゾウさんは耳をとってもいいんだ。